はい、今回はですね、船旅のご案内ですけれども、博多港からですね、出てます釜山に、向かうニューカメリアですね、こちらのご案内をしたいと思います。先日当社スタッフがですね、体験してきましたけれども、やはり2万トンクラスなので、結構大きいということが言えます。で、こちらの画像なんですけれども、結構このデッキというか甲板からのですね、まあ、海、この日は天気が良かったんですが、なかなか、いい感じのクルーズ旅行、感覚を、十分味わったということです。綺麗ですね、海が、広くてですね、まあ、穏やかで、とても綺麗です。で、船内はですね、例えば展望サロンございます。展望デッキあります。それからですね、展望浴場、あのお風呂があるんですね、こちらなんですけれども、でこの窓からですね、外が見えるというですね、で結構、まあ、大きなお風呂なので、いいですよね。なかなかですね、船で、ちょっとサプサまで行くのにですね、お風呂に入るっていうのはないと思いますけど、こちらの船はですね、きっちり大浴場、展望浴場ついてますので、これも楽しみの一つだと思います。それからレストランございます、こちらです。でレストランですね、食べ終わった後もですね、レストラン使えますので、こちらでゆっくり、のんびり時間を取ることもできます。それからですね、有料ですけども、カラオケルームとか、それからまあ有料ですけど、皆さんでこう会議じゃないですけど使う多目的ホールなどもございます。それからゲームコーナーとか、まあ、インフォメーションデスクとかもありますので、まあ、いろいろこう船内の船旅をですね、楽しめる、コンテンツがたくさんあるということになります。レストランのですね、メニューとかも豊富なので、まあ、カレーが人気という話もよく聞きますけれども、1回ないし2回食べてみるのもどうかなと思います。で通常はですね、2等船室ということで、ちっちゃな小部屋がいくつかある、大きなですね、パーツになっている部分と、あと個室というのも選べます。数千円でですね、洋室の個室とか和室の個室をですね、選べますので、そのあたりを利用されるのも、まあ、よろしいかと思います。でこういったですね、あのパックツアーが出てまして、とにかく、安いです。最低価格の日付で言いますと、まあ、船の中で1泊ですね、それから、釜山のホテルで1泊というですね、いわゆる基本的な3日間の釜山のフリープランで、まあ、ずばり9800円からですね、ございますので、もう船旅だけでも十分ですね、満足できる、船の内容になってますので、クオリティになってますので、ぜひですね、お時間あられる方は、釜山行きニューカメリアを利用されてはいかがでしょうか。